ちは河川敷まで走ったそうです。そういう練習方法もあるんですね。へえ、そんなことしてるんだ。みんな気合い入ってるね。なんだか響きらしいの。まあ基礎レッスンも大事よね。ライブってかなり体力を使うし。そうだよね。1回のライブで1ヶ月分の体力を使う感じだよ。はい、気力だけでは持ちません。私は元気はモリモリって感じですけど、体力はどうだろう。考えたことないかも。じゃあ僕たちも走ろうか。本当に？ふん、まずは体力から鍛えようってわけね。いいんじゃない？よし、それじゃあ僕たちの最初の目標は体力強化ってことで。めんどくさいの。ミキ的にはお昼寝して待ってたいって思うな。ミキさん、少しだけでいいですから一緒に頑張りましょう。少しだけだよ。おいみんな、ペースが落ちてきてるよ。大丈夫？ちょっと、まこと、早すぎよ。もう少しみんなに合わせなさいよ。ミキ、もうヘロヘロなの。プロデューサー、一緒に休憩しよう。アンズも限界。こんなの1週間分の体力使ってるってば。リンゼも少々苦しく。この先に喫茶店があったと思うので、そこで休憩にしませんか？あんまり無理して走り続けるのも良くないと思いますので。おお、琥珀ちゃん、それだよそれ。ミキも賛成なの。喫茶店ならいちごババロはあるかな？それはどうでしょうか。あ、でもパフェならあったと思います。いいわね、みんなで行きましょう。わかった、よし喫茶店に急ぐぞ。このパフェ最高なの。やっぱり走った後はご褒美の甘いものなの。働いた後には糖分が欲しくなるからね。休憩も大事だけど、もっと私たちに合ったレッスン方法を考えた方がいいわね。レッスン方法ですか？そうですね。何かいい案を思いついた方いますか？効率のいい方法か。すぐには思いつかないな。やっぱりいっぱい歌やダンスのレッスンをするとかでしょうか。それって普通のレッスンになるんじゃないの？言われてみればそうですね。読書などはいかがでしょう？何か効率のいい方法が書いてあるかもしれませんね。ボイストレーニングの本とかでしょうか。なるほど、基礎の上達にはいいかもしれないね。でもミキたちはグループで動きを合わせるレッスンが中心だよね。そうなるとまた
別の方法が必要になりますね。楽な方法探しも楽じゃないんだよね。はい、地道な努力が一番。分かったの。それじゃあレッスン前にミキはやる気をいっぱいにするの。プロデューサーさん、パフェもう一つ頼んでもいいですか？では私も少しだけ甘いものを。僕は何を食べようかな。このパフェもいいし、こっちのパンケーキも。あ、プロデューサー、パンズは休憩時間の延長をお願いね。みんな、この後もレッスンなの忘れないでね。食べ過ぎて苦しくなっても知らないわよ。